ってんな。代表だったらネタになるし、逆にラッキーみたいな感じあるけど、微妙に今日。朝の占い11位的な。うるせえよ、菅野大地は何なんだよ。スエキチ、そっちの方が微妙じゃねえか。田中固まってら。田中が女子に気軽に話しかけるなんておかしいと思ったんだよ。どうやら今初めて女子であると認識したようだな。失礼だな。やっぱ伊達子、威圧感がすげえな。絡まれたくないナンバーワン。モニワ君は優しげだろう。いやいや、鉄壁にね、二人組を従えてたやつだぞ。清子さん、どうぞご無事で。その言い方逆に不安になるからやめてくれ。まあ清水だし大丈夫だべ。はいはい、俺たちは試合に集中。気のあるやつとかが呼ばれたりすんのかなって。ああ、大人げ。グーの根も出ない。小さい方は、何者と言えばいいのか。元気小僧。運動能力お化け。中学では完全に無名っすね。そんで時々得体が知れないやつですかね。大丈夫、神様の助けがなくても大丈夫よ。ガッツ、うん。